近仕事が憂鬱すぎて朝起きるのがしんどいです。みゆねるさんに甘々の寝起きボイスをもらえたら頑張れる気がするのでお願いします。とのことで台本をいただいたのですが、甘い、本当に甘い、甘すぎてなんかむずがゆさを感じているのですが、頑張って読むので頑張って聞いてください。おはよう、朝だよ。ねえ朝だよ、起きて。起きないと遅刻しちゃうよ。え、眠くて起きられない？起きない悪い子にはくすぐり攻撃だぞ。こちょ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 目が覚めた？さあ起きて早く支度して。今日も一日頑張ってね。甘い。